20ページをお迎えください。この記録は20秒85、大会記録は中央で岡本君が作りました21秒02です。それでは決勝に出場した選手をご紹介します。第1レーン竹川誠君、中山大人、第2レーン三浦千代丸君、関西学院大学、第3レーン平田健人君、中京大学、第4レーン加藤良介君、豊田高専、第5レーン小池啓太君、関西学院大学、第6レーンを合わせます。第7レーン村松雄介君、豊田高専、第8レーン渡辺正志君、中央大学。以上7名によりまして男子 200m 競走決勝です。第3レーン村松、第4レーン加藤君、豊田高専、時間20秒82、2着第4レーン加藤君、豊田高専、20秒85、3着第5レーン小池君、関西学院大学、21秒11、この時合計 2.6m。 いただきます。ご覧ください。